エバツイチリターンライダーでコミネマンチャンネル管理人です。コミネマンはダブルワークマン、ラブホのフロント夜勤バイトを終えて自宅に戻るところです。さて、水泳の瀬戸選手がラブホ不倫を週刊誌に書かれてしまいましたね。不倫をするのは個人の勝手ですが、有名人の方は特にラブホ不倫というのはやめていただきたいと思います。瀬戸選手の不倫で利用したラブホもすでに特定はされてしまっているようですが、このようなことがあると結構業務に支障が出ます。この動画はリアリティ動画です。動画の作成では制作側から強要はしておりませんが、某テレビ番組のように出演者に制作側の意図を汲むように仕向け、意図的な演出や編集はしております。あくまでもリアリティ動画としてお楽しみください。私がバイトしているラブホでも有名人の方がマスコミに嗅ぎつけられて週刊誌等に書かれてしまったことがあります。こういうことが起こりますと、まず一般のホテルではそのようなことはしないのでしょうが、マスコミからいろいろな問い合わせがあります。例えば、あの人どのくらい頻度で来てたんですかとか、どういう部屋を使ってたんですかとか、いつも同じ女性と来てたんですかなどということを聞き出そうとする電話が多くなります。ラブホとはいえども、お客さんのことをペラペラと喋ることはありませんので、このようなことを聞かれてもお話しすることはできませんというふうにお答えするんですが、なぜかしつこく聞いてきます。これがいろんなところから電話が来るわけですから、結構業務に支障が出ますね。それから客を装って来るという取材をする人たちもいます。どういうふうに来るかというと、まずカップルを装って部屋に入ろうとするわけです。それでフロントに来るわけですけども、ねえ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 、ここってあの人が使ったホテルだよねとか、あの人が使った部屋ってどこなのとか、電話での問い合わせと同じようなことをフロントで聞き出そうとする人がいます。多分これはそういう取材をしたいという人なんでしょうけども、立ちが悪いのが一般のお客さんも同じようなことを聞いてくることがある方です。当然フロントではお客様のことについてお話しすることはできませんというふうにお答えするんですけども、それですんなりと引き下がってくれるんであればいいんですが、そんなこと言わずに教えてよとか、ほんとしつこい人たちがいます。どんなにしつこく聞かれても答えは一つで、お客様のことについてお話はできませんということを言うしかないんです。それですんなりと引き下がってくれる人だったらいいんですけども、フロントで悪態をついてですね、チッ、なんだよそれは態度がや、教えてくれたっていいじゃねえかよと捨て台詞を吐いて、結局部屋に入らずに帰っていく人もいます。こう言っては失礼ですけども、瀬戸選手の場合はそれほどこの報道が長く続くとは思いませんが、私のラブホで発覚した有名人は結構長い間報道されましたので、こういう取材がずっと続いた、本当に困りました。ラブホだからこんな取材態度になるんでしょうかね。冒頭にも申しましたが、有名人の方は不倫をされるのはその個人の勝手ですが、ラブホで不倫をするようなことはやめていただきたいと思います。
今回は瀬戸選手のラブホ不倫からこのようなことが発覚すると、ラブホはどのような迷惑を受けるかということについてお話をさせていただきました。まだチャンネル登録をされてない方がいれば、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。で、今回もご視聴ありがとうございました。それではまた。